ダブル KO！ やっぱ君じゃダメだね。シェンやデュオロンくらいじゃないとさ。この程度の実力で僕とやり合おうなんてどうかしてるんじゃない？僕ともう一回遊びたいって？ごめん、用事があるからまた今度。こんなあっさり負けちゃってさ、恥ずかしくないの？はい、ご苦労さん。誰かが運んでくれるまでそのまま眠ってなよ。ジャッジに文句を言いに行くつもり？ちょっと、それはみっともなさすぎるんじゃない？おっと、ちょっと遊びすぎちゃったかな。囚人監視の前で地べたを這いずる気分はどう？この大会も変わり映えしないよね。こういうつまんないメンツがさ。全然ゾクゾクしない戦いってさ、退屈なんだよね。切り札ってのはね、最後の最後まで隠しておくものだよ。君が何言っても負け犬の遠吠えにしかならないの分かってるよね。なんだ、その程度なんだ。期待して損しちゃったね。ああ、ネイル剥がれちゃった。塗り直さないと。僕をここまで追い込むなんてやるじゃない、あんた。まさしくこういうのを求めてたんだよね。楽しませてもらったよ。久しぶりにゾクゾクしたよ。いいね、結構ゾクッとしたよ。弱い、うざい、しつこい、退屈、最低。君、生きてる価値ある？ああ、ごめん、なんか言った？君の声小さすぎて聞き取れないんだよね。安心しなよ、もう君の力には興味ないからさ。って、覚えてないんだったね。君とは一生分かり合えないんだろうね、僕。同族嫌悪ってやつ？君、緊張とか不安とかいろいろ顔に出すぎ。僕みたいな相手につけ込まれちゃうよ。へえ、思ったよりやるじゃん。君たちってなかなか面白いコンビだね。気に入ったよ。ちょっと、僕相手なんだから手を抜いてくれてもいいんじゃない？